ちょっと待って、私はカルザスの。なんですって。姫様、お前はいかにも。これは噂。いいっす。野郎だろ。わかりやした。ジェシカ様にお会い。ようこそ。はじめまして。闇の剣。すごい。世界に、それは、すごい。この波動か。そのために、ダークロッドは、聖地、レイテル。その声は、エグベル。私も聞いた。お前たちに、エグベルト。いくらエグベルト。なんだと。バカめ。相手がこの私。エグベルト様、手はず。気をつけろ。何か。者に力を。エグベルト。しれっ。確かに。そうですか。やらせるか。相変わやはりそうか。こっちは風下だ。川の向こう。奴らを逃がすでな。はい。奴らを逃してはならん。本気か。なめるな。我が敵を撃て。我が敵を撃て。油のせいで。ジェシカ様は。わかりました。エルウィン。
力を。他の者を守りたまえ。強くならない。ジェシカ様、ありがとう。我ら漂流兵団2個中隊。時間通りだ。はっ、おまか弱すカミラよ。あとは承知しました。待て。テレポートをし。ここで失敗しては。逃げるだって誰？帝国の二大兵団。漂流。我が敵を撃て。
我が敵を撃て。ところでジェシカさん、前から思っだってさ。ごめんなさい。まあ元気だ。どうやら急ごう。逃がさないわ。かの者に力を。切り裂け。